Oh Mann, oh Mann, oh Mann, Freunde, so viel zum Thema nicht auffallen, war. Jetzt sind wir hier im Kampf gegen Dodoria und man sieht meine Maus wieder. Keine Ahnung warum. Willkommen zurück. Netter Versuch. Zeit für Runde 2. Der ist echt schwach. Bye bye. Level up.やった、うまくいったぞ。ご飯、隠れるんだ。おのり、どこに行きやがった。助かった。とりあえずブルマさんのところに戻ろう。お前、空飛べるか？はい。助けてくれてどうもありがとう。ねえ、君なんて名前なの？デンデ。ん？フリーザのところから誰か離れたな。この木はドドリアか。ちょうどいい。今の俺なら奴一人くらいやれる。Kein Problem, geht, aber gern getan. So, wie gesagt, ihr würdet gerne irgendwie noch trainieren. Er ist dahin unterwegs, da wird vielleicht hierhin fliegen. Wäre ganz nett. 今フリーザと出くわせば俺は終わりだ。Das ist gar nicht Freezer. 奴を倒すのが先決だな。 Ja gut, mach halt Dodoria platt. 慎重に動かねばいかんな。ベジータ。よう、ずいぶん久しぶりだな、ドドリアさんよ。貴様が単独になるのを待っていたんだ。フリーザさえいなければなんとかなりそうだからな。ずいぶん生意気言ってくれるじゃねえか。おとなしくそのスカウターを俺に渡して消えるんだな。そうすりゃこの場だけは見逃してやるぜ。そうか。ナメック星人の村を襲っていた貴様らの音声が途中で途絶えたから、もうやはり貴様らスカウターをすべてなくしたようだな。
こりゃいい。これで俺が近づいても分かりはしない。こいつが星かろう。渡す気になったかなんで壊しやがった。そいつがなければお前もナメックス星人たちの居場所もわからんぞ。俺が言った地球という星のやつらはスカウターなんぞなくても相手の強さや居場所が分かっていた。地球にいた俺と同じサイヤ人もその特技を持っていやがった。だったら俺にだってできるはずだろう。わかったぞ。俺が追ってきたチビどもは地球人だな。貴様、地球人と手を組みやがったのか。地球人だと？地球人がこんなところまで来るわけなかろう。何を寝ぼけてやがる。そんなことよりなんでさっさとかかってこないんだ。わかっているぞ。貴様は俺が以前よりはるかに強くなったことを知り恐れているんだ。スカウターで見たんだろう、俺の戦闘力を。あんな数値は間違いだ。スカウターの故障だ。Nö, war nicht. 何を怯えている。さっさとかかってこい。俺を見くびるなよ。やりっこSo geht das! 俺たちサイヤ人は戦うたびに強くなって、相手が強ければ強いほど俺も強さを増していく。地球で死にかけた俺ははるかにパワーアップした。それが戦闘民族サイヤ人だ。Ist nicht so schlecht, wie ich zuerst dachte. Da gehen wir auf den Sack, hey. Können wir was anderes machen?貴様の自慢のパワーも怠けていたせいでこのざまだぜ。死んで働き者にでも生まれ変わりやがれ。Oh oh. Ah, da holt mich sogar der Scheiß-Move. Hä? Hätten doch eigentlich vollkommen... Hätten doch eigentlich erledigen müssen. Komm schon, Leute. 何を怯えている。さっさとかかってこい。俺を見くびるなよ。 Ich muss zugeben, er hat interessante Moves drauf.
たちサイヤ人は戦うたびに強くなっていく。相手が強ければ強いほど俺も強さを増していく。地球で死にかけた俺ははるかにパワーアップした。それが戦闘民族サイヤ人だ。覚悟しやがれ。So, macht Spaß. Okay, haben wir nicht kommen sehen. Echt? Er sitzt? Gut, jetzt bin ich sauer. Sind wir beide sauer? Und der scheiß Move schon wieder. Entweder kontern könnte. Hey, ich hab geblockt. Schade. Das sein können, dass man den so kontern kann. Aber hier klappt's irgendwie. Leicht ist der Kampf jetzt nicht. 待てベジータ。俺をこのまま見逃してくれればある秘密を教えてやる。お前たちサイヤ人の星惑星ベジータのことだ。何？さっさと言え。お前たちサイヤ人の惑星ベジータは巨大な隕石がぶつかって消失したのではない。サイヤ人の中のほんの一部にはお前のように飛び抜けた戦士が生まれ増え始めた。力を持ち始めればいつまでも従順に命令を聞くような民族ではないだけに、フリーザ様はあの時点で手を打っておく必要があるとお考えになった。そしてフリーザ様自らが惑星ベジータをサイヤ人もろとも消し去ったのだ。だがベジータ、フリーザ様に感謝しろよ。お前の天才的な腕は使えそうだったので、わざわざお前が星にいない時を狙われたのだ。さすがにショックが大きかったようだな。勘違いするなドドリア。俺には星や仲間や親たちのことなどどうでもいい。ただそうとは知らず、ガキの頃から貴様たちにいいように使われていた。自分に向かっ腹が立っただけだ。フリーザ様。フリーザはサイヤ人の底知れぬ可能性を恐れている。スカウターから聞こえたフリーザたちの通信によれば、ドラゴンボールというやつは7つ集めんと効果がないらしい。とりあえず残り2つ、いや1つだけでもドラゴンボールを手に入れておくのが先決だ。そいつさえ俺が隠してしまえば、フリーザたちは7個すべてを揃えることができなくなる。そしてフリーザたちの隙をついて
奴らの持っている5個をいただくんだ。Könnte durchaus ein Plan werden, der funktionieren könnte. やっと戻ってこれた。何のんびりしてたのよ、あんたたち。のんびりだって。何その小型のピッコロみたいな子は。ひょっとしてナメック星人っていうやつ？はい、デンデと言います。ふーん、何かいろいろあったみたいね。そうだ、さっき父さんから嬉しい連絡が入ったのよ。なんすか？孫くんがここに向かって飛び立ったの。到着はなんとたったの6日後。しかもすっごい修行をしながらって話よ。お父さんが？やったー！キャッホー！ Dende ganz verwirrt. 悟空のナメック星到着まであと6日。Ja, geht. Ja, auf Namen ist immer noch viel los. Also, ich glaube, Sidequests wird es ja nicht viele geben. 悟空よ、聞こえるか？悟空。あれ？ん？お前一体そこは？もしかして宇宙か？そうか、ナメック星じゃな。ドラゴンボールが見つかるといいの。なんだよ、何にも知らなかったんか。ナメック星じゃとんでもねえことが起こってんだぞ。とんでもないこと？まあその話は後で聞くとして、実はな、ここに客が来よったんじゃよ。まさか。みんなお前がしたよりも厳しい修行を望んでおるぞ。よ、聞こえるか悟空。あの世で死んだ神様に会ってさ、ここのことを教えてもらったってわけだ。4人って言ったな。イヤムチャと天津飯。ひょっとしてピッコロもいるんか？てめえだけ強くなっていくのはこの俺様のプライドが許さないからだ。あと一人はなんとチャオズさ。神様が特別に体を再生してくださったらしい。みんなをここで修行させるためにな。すげえ、よかったな。ほらもう今ナメック星に向かってんだけど、100倍の重力を出せるように宇宙船を改造してもらって修行を始めてんだ。 Ja klar, er hat's umgebaut. あと5日半でうんと強くなんねえとえれえことになっちまうからな。そういえばさっきも言っておったな。何？悟空でさえ手に負えなかったベジータを上回るやつがいるっていうのか？まさかそいつはフリーザでは。さあそいつは聞いてねえけど、海王様知ってんか？悟空よ、もしそうなら絶対そいつには手を出すんじゃないぞ。奴の怒りを買えばとんでもないことが起こる。お前のためだけに言っておるのではないぞ。地球やナメック星、その他の星のみんなのために言っておるのだ。そんなにすげえやつなんか？ちょっと見てみてえな。絶対に近寄るんじゃないぞ。わかったか？ Keine Chance. Ja, und jetzt können wir mal so ein Goku trainieren. Wäre mal gespannt, wie das so funktionieren würde. 長老ってやつはいるか？
この俺がドラゴンボールをもらいに来てやった。ベジータの暗躍、ドラゴンボール争奪戦。 Oh Mann. クリリンさん、これは木が次々と減っていく。またナメック星人が殺されている。殺しているのは俺たちがよく知っている木だ。ベジータとあのフリーザって野郎のどっちが永遠の命を手に入れてもこの世。一つのドラゴンボールを私たちが見つけて隠してしまえば、あいつらは絶対に揃えられないんだけど。そんなことをしたら、あいつら全てのナメック星人を殺すまで探し続ける。そんな。あなたたちのことを教えてください。どこから来たのか、なぜドラゴンボールのことを知っているのか、星のみんなを助けてください。俺たちはそういうことだったんですか。やっとあなたたちの謎が解けました。僕についてきてください。最長老のところへ案内します。最長老？どうしてその最長老のところへ行くんだ？ Ich würde vorschlagen, die Folge beenden. 僕たちの村を襲った奴たちはドラゴンボールをすでに4つ持っていた。 Nee, 5. それからあなたたち、今あっちの方向で人がたくさん殺されているって言ったでしょ。ああ、多分ベジータってやつに。もう一つも木が残ってない。全滅させられたんだ。だとしたら、この星にはもうほとんどナメック星人は残っていない。そうか。ベジータの襲った村のドラゴンボールも見つけられたとしたら、残りはたった1個。ひょっとしてその1個を持っているのが最長老さんか？はい。いかん。ベジータが最長老のところに行き着いたら7個目のドラゴンボールも奪われてしまう。早く最長老に知らせてあげないと。俺がついていく。ご飯とブルマさんはここで待っててくれ。たくさんで行っても意味がない。わかりました。気をつけて。こいつがドラゴンボールに間違いあるまい。さてと、こいつを。Vegeta hat den Dragon Ball in den See geworfen. Aber so ここに random. 沈めておけば、誰にもこのドラゴンボールは見つけられん。 Ja, und wie willst du ihn finden, du Leuchte? Weil wenn nachher alle Dörfer zerstört wurden, sieht doch jedes Dorf genau gleich aus wie das andere. フリーザたちの持っているドラゴンボールは5個。残る1個を探すか。このパワーはザーボンだ。間違いない。待っていたんだ。単独で動き出すのをな。奴も仕留めてやる。ドドリアのようにな。 Oh, da bin ich mir jetzt nicht ganz so sicher, Vegeta. Schon in die Richtung. Hey, Alter, Vegeta, was ist los mit dir? Ja, ich würde trotzdem sagen, in der nächsten Folge erstmal versuchen, hier hinzufliegen, auch wenn es vermutlich nicht klappen sollte. Weil, ja, erstmal. Ja, hier sind so gut und die anderen, also wird vermutlich kaum funktionieren. Aber ist egal, das heißt, die anderen sind eigentlich dann so hier rüber unterwegs. Okay, okay. Das ist ein anderes Namek-Dorf. Es gibt nur 2 Namek-Dörfer hier. Interessant. Ah, die Weltkarte. Du kannst gerade nicht zur Weltkarte gehen. Ja, wird schwierig, weil da wäre da die Weltraumkarte, wenn schon, ne? Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Vegeta hat sich noch gewütet, wir spielen ihn. Warum, Vegeta, du bist so ein Arsch. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Gut. Gehen wir zu Zarbon. Aber natürlich erst wieder in der nächsten Folge. Bis dahin, ciao zusammen.